新幹線のね、ホームに、改札にやってきました。電車が、新幹線がね、動いている関係で、かなりお客さんがね、到着してるみたいです。出入りが多いみたいです。これからね、どうなるかちょっとわからないんですけど、ここにモニターもあります。とりあえずね、11時、28分までには、動くみたいですね。11時28分までは、東北新幹線も動くみたいです。それ以降はね、多分止まってしまうんじゃないかなと思います。東北新幹線はね、進路によってもなんですけども、まだね、動いております。JR 東日本の新幹線は元気に動いています。ただいつ止まるかね、分かりません。いつ止まるか分かりません。こちらのね、上越新幹線、長野新幹線もですね、一応表示されているのはね、11時40分までの表示になっています。ただ、他にもホームがありますのでね、何時にね、新幹線が止まるか分かりませんが、今のところね、JR 失礼しました。JR 東日本の新幹線は元気に動いています。新幹線、秋田とはやぶさはね、新青森と秋田に向けてね、出発いたしました。やっぱりね、JR 東日本、さすがです。